ラングドサっていうお菓子を見るたびに、モンハンで出てくるラングロトラっていう敵を思い出す。どうも、ちはやです。マリオメーカー2やっていきたいと思います。50秒スピードランから遊んでいきたいと思います。よろしくお願いいたします。ラングドサっていうお菓子美味しいよな、あれ。中のさ、クリームみたいなやつが絶妙に美味しいんだよ。うおー、そういうこと？うわ、むずそう、これ。うわ、めっちゃ楽しそうだな。おー。初っ端めちゃめちゃむずそうだね、でも。バネとさ、パワーアップのタイミングがすごい厄介だよな。動かされて止まって、ジャンプのタイミングがめっちゃむずいと思う。OK!OK、下押しっぱなしで入れるようになってた。で、ここでもう終わりなのか。モモンガースピードランやりたかったけどな、個人的には。まあいいでしょう。はい、パウ投げて、パウ投げて、即投げないと食らっちゃうやつ、危ないやつですね、距離が近いやつ。ドア入って、これ上行く。これも上行く。バネ当たってしゃがみくるん。一回くるん。いらなかった、いらなかった。俺はしたか。あ、ヒップ耐久だった。なんでだろう。なんでだろうな。バネのタイミングが悪いのかな。ヒップ耐久のタイミングが悪いのかな、俺の。上にバネがあるはずなのになくなっちゃってるから、もっと早く右行かなきゃいけないのかもしんないな。よし、オッケー。なんかわかんないけど、いけた。さあ、どう入っていく。どういうことだったんだろう。うやー、初見、来たー。よし、オッケー。はい。はい。オッケー。あー、ちょっと待って、詰まった。間に合うか。なんだ、そのコイン。右に走るだけ。うおー、間に合えー。間に合っていく。ゴールかな。いや、まだあった。しゃがみくるん？しゃがみくるん。なんでよ。なんでそうなんの？意味わかんないんだけど。やめてよ、ほんとにもう。そんなありかよ、もう。しょうがないっすね、これはね。もう一回やりましょう。すまなかった、ルイージ。ゴール前でやられてしまった。完全に俺の怠慢だ、今のは。すまなかった。ゴールさせてあげたかったな、今のルイージに。はい、投げていく。で、あんまりヒップ耐久とかしないで、右の方に行っとく。あ、これ早めにジャンプしとくっての手だな。ショートカットできる、若干。スピンのタイミング完璧でした。下にクルーン入れて。はい、オッケー。あとは走るだけですね。この辺は簡単なんで、問題ないと思う。最後のとこで満身しなければ、ルイジ君、君はいけるはずだ。君はいけるはずだ。よーし、オッケーです。ありがとうございます。こちらも遊んでいきましょう。トゲ。これね、クリア数 0% だったんですよね。まあ、見ての通りよ。この下にゴールがあるんよな。でもさ、まっすぐ行くともちろん、死んじゃうんだよね。さあ、どうやって行くかってことになるんだけど、まあ、ルイージができること全部やっていきましょうか。そしたら、じゃあ、ヒップドロップ。ヒップドロップで倒せると思うんだけど、倒せないですね。まあ、トゲトゲがあるからな。お尻からブチュブチュブチュって言って、それは死んじゃいますよね。じゃあ、まあ、靴履いてるし、まあ、なんか、くるくるジャンプとかでいけないかなっていう感じなんだけど、もちろんダメですよね。足の先からブチュブチュブチュってやられちゃうわけですよ。あとルイージできることってなんだろうな。そうだな。回るっていう選択肢がありますね、これ。でもまあ、そうだな。じゃあ、背中から落ちてみようか。あ、背中から落ちれないかな、これ。背中から落ちれない。あ、落ちれないかもしんないな。あ、惜しいな。ちょっと転がって落ちるな。距離感的に無理かもしんないな。あー、なんかいけそうなんだけどな。あー、落ちれましたけど、うん、ダメでしたね、やっぱね。背中からブチュブチュブチュってやって、針が刺さって死んじゃうわけですよね。そうなると、あとは何ができるかな。3D スキンだと、あと何ができる。この坂を利用して、滑っていくと、なんと、お尻からいくとね、ブチュブチュブチュって倒されないんですよね。ヒップドロップの時はブチブチブチって倒せるけど、倒されるけど、坂滑りの時のお尻とヒップドロップのお尻で、なぜか彼ら違いがあるんだよな。意味がわかんないよね。結局尻は変わんないけど、どっちにしても一緒なんだよね。それが面白いところ。これやってみようか。期間限定コース。7月31日まで。逃走中。撮影できてるこれ。あ、よかった。撮影ちゃんとできてた。参りましょう。撮影できてなかったら、ただ一人ごと喋りながらやってるただのマリオ王子さんだからな。恥ずかしすぎるんだよな。うわぁ、やめてくれ。そんなギラギラした目つきで追っかけてこないでくれ。
お前ケツが無防備だな。ケツから思いっきり蹴っ飛ばしてやりたいけどな。よし行くぞ。やめろー出てくるなー。やめろー出てくるなー。足場がなくなるじゃないかー。くー。まあでも真ん中一緒に行くんですけどね。僕もトゲゾ、僕もトゲゾ、僕もトゲゾです。仲間です。やめてください。仲間です。私は仲間です。 OK。 お疲れさまでした。お疲れさまでした。ありがとうございました。 OK。 上行く？下行く？どっち行く？みんなどっち行きたい？ギリギリまで選ぼう。ギリギリまで選ぼう。下でもよくない？いや上の方がいいな。上の方がね余裕があるよね。そうだよね。いや下ダメじゃん。行き場なかったじゃん。おいやめろ、下見えねえぞふざけんな下見えねえよ。あー右飛びするしかねえのか。あった足場よかった。先輩チース。僕もトゲゾウです。仲間です。仲良くしましょう。あーまた右が出てきやがった。うわー危ねえ。僕もトゲゾウです。トゲゾウです。僕はトゲゾウです。ヒゲの生えたトゲゾウです。ウェルート安定ありがとうございます。うおー安定だー。お入れと言わんばかりの土管だが右に飛んでみたい気持ちもある。さあどっち行く？あーなんか なさそうだな。これ入りましょう。さあ音符を切り替える習慣がありましたね。ありがとうグリー。そしてまたトゲゾウか。でもここに立っちゃえば出てこれないだろお前ら。ほら出てみろよ頑張って。おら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 出れねえだろう。オッケー。さあキノコバインですね。キノコバインの時間。はいキノコバインオッケーです。キュあだおーお前らこれは狭い隙間から出れねえだろ。俺ざまねえな。やばいやばいこっちやばい危ねえ。ほらほら出れねえだろ。うえーやっとぜー。さあまた上に行くんだね。これは矢印従っていいと思う。今回矢印従わなくて悪いこと起きなかったから完全に上。あー安全ルート。うーん怖いなー。下降りるのやだなー。あー大丈夫だった。足分かった。出てくんだろどうせ。そうだよな。あーキノコじゃないのか。ほらお前らこれねえだろ。俺目と鼻の先にいるけどね。これはなんだ、何のギミックだ。ちょっと待って聞いてない。どういうことだそれは。おーいちょっと待ってくれ。そんなことあるのか。ちょっと待ってくれー。挟まって死んだ。どういうことだ今の。この上にブロックがあるんじゃないかなと。そうだよな、気づかなかった。恥ずかしい。すまないすまないルイージ、君の命を無駄に扱ってしまった。これ煽ってるからいけないんだよな。すいませんでした先輩方。煽ってすいませんでした。煽ってすいませんでした。私が悪いございました。千早が悪かったです。ルイージ君は何も悪くない。すまない。矢印に従ってなかったっけ俺。嘘。ああーしまったーめちゃめちゃ右に矢印変えとるやん。すまなかったルイージ許してくれ。これは俺のせいだな。完全に俺のせいだ。すまないルイージ。すまない許してくれ。君のクローンを倒してしまった俺が悪かった。お入れますね。ようやく表面に帰ってこれた。あやったゴールだー。逃走中逃走完了